傷が深い。喋るな。なのか、六層氷を使って傷口の緊急止血を凍傷させないようにコントロールに気をつけてくれ。 先ほどまで近くで激しい戦闘があったようだ。道中に生存者がいないか注意してくれ。 周囲に残された痕跡からして、一般人は殺されていないようだ。泉州は脅威と戦うための兵士だけを残して、他の人を空港から避難させたようだ。だがこの侵食を受けたモンスターたちは。
この先に。気をつけろ。見たことのない生物だ。幼児ちゃんの指示に従うよ。ふん、怖くないよ。誰かな。この曲はあんたに。ハイになれ。うちの出番。私が守る。ふん。殴ったね。礼儀がなってないわ。それ。誘ってないけど。こっからが本番だよ。乗ってる？ついてないね。ダンス、戦闘準備。逃がさない。星々が私たちの名を記憶してくれる。天雲様、お下がりください。彼はすでに魔音の実に落ちています。もはや我々の戦友ではありません。すみません、お三方、ご助力ください。だよ。ハイになれ。リュウ、私が守る。殴ったね。逃がさない。うん、怖くないよ。それ、こっからが本番だよ。うちの出番。ランス、戦闘準備。この手、殴ったね。逃がさない。私が守る。ふん。殴ったね。うん、怖くないよ。誰かな。帝雲様、魔音の実はすでに消えました。しかし付近にはどんな危険が潜んでいるか分かりません。状況は楽観できないかと。早く天白市に戻りましょう。はいはい。
分かっていますよ。でも恩人方にまだ感謝を伝えておりません。立ち去るのは失礼じゃないですか。私はラフ天白氏の商談の丁雲です。皆様の尊名を聞いてもよろしいでしょうか。尊名ってさすがに大げさでしょう。うちは美月なのか、この人は幼児ちゃんじゃなくてベルト陽さん、それからこっちも。なるほど、お助けいただきありがとうございました。でも聖査会は全面封鎖されているはず。先週のものではない皆様がここで何をされているのですか。納得できる説明がない場合、こちらの怖い運気軍の方々にエスコートされることになりますが。俺たちはずっとこちらの空港に停泊したいと呼びかけていたんだ。最初は何の反応もなかったんだが、突然誰かが玉開門を開けてくれてな。泉州に降り立った後は人を見かけなかったから、誰かいないかとここまで来たところだ。ありえません。私の船が最後に入港した後、玉開門は閉じられ、停泊士は聖査会を完全に封鎖しました。俺は嘘は言っていない。玉開門の開閉記録を確認すればわかるだろう。門を開けた人が何も言わなかったから、俺たちも訳がわからないんだ。皆様は請求列車の？俺たちは知っているのか？もちろん知っています。皆様は訪れる時期を誤りましたね。今泉州では予想外のことが起き、お客様をもてなすことができません。それどころか観光も治療もビジネスも何もできない状況です。安全を考慮して皆様は早急に聖査会の中枢に避難した方がいいでしょう。天白氏のトップである玉空様のもとに案内し、判断は彼女に任せようと思います。先週で起きたことについて俺たちも少しは把握している。テウンさん、俺たちは泉州にある性格の封印を手伝うために来たんだ。助けていただいた時から皆様は善人だと思っておりました。しかし私にはどうにもできません。皆様は部外者です。玉空様の許可がない限り誰も好き勝手にはできません。ですが心配なさらないでください。玉空様はお優しい方ですので、ついてきてください。さっきのモンスターたちは？彼らはモンスターじゃない。モンスターではありません。あれは魔音の実です。ありません。え、手伝う？うちはやらないからね。気をつけないとすぐに運気軍のお兄さんがうちらを取り押さえるんでしょ。ああ、さっきのは私の失言です。本気にしないでください。ほら、この先の道が塞がれていますでしょ。
おそらく駐屯していた兵士がコンテナを集めてバリケードにしたみたいです。よーおじちゃんは工事現場の重機じゃないってば。ご冗談を。こんな大きなコンテナ、ここにいる全員で押しても動きませんよ。皆様の力を甘く見ているわけではありません。ただ何かの拍子でぎっくり腰にでもなられたら、悔やんでも悔やみきれませんから。私の記憶が正しければ、気玉棒のコンテナは操作台を使って移動させることができます。皆様が操作台を見つけて操作してくれれば、私たちは先に進めます。どうです、簡単でしょ。やはりこのような障害、皆様にとってはなんてことはないのですね。ここさえ抜ければ星座界にある船に乗れます。安全な場所に着けば、コソコソする必要はなくなりますよ。そういえば、あんたいろいろ言ってる割に結局は恩をあだで返してるよね。うちらはあんたを助けたのに、兵を使ってうちらを捕まえてるし、よーおじちゃんが交渉上手でよかったよ。それは誤解ですよ。私にはどうしようもないのです。それにあなたが私の立場だったら同じことをしますでしょ。確かにそうかもしれないけどさ、誤解されるのはやっぱり腹が立つよ。やい、うん、怖くないよ。この曲をあんたに。殴ったね。逃がさない。礼儀がなってないわ。誰かな。星々が私たちの名を記憶してくれる。だ。君は泉州の天白市に所属している。性格の脅威については知っているはずだ。あ、はい。私はいろんな星に行っているので、性格の侵食による惨状も数多く見てきました。よし、
うん、怖くないよ。盛り上がってるじゃん。乗ってる？うちの出番。ユウ。ダンス、戦闘中。ふん。逃がさない。殴ったね。それ。ついてないね。私が守る。逃がさない。殴ったね。ステージを重ねるほど最高になるんだ。この曲はあんたに。もっと。うち、なかなかやるじゃん。リュウ。すべては星々、星々よ。開拓者たちに真なる祝福を。逃がさない。盛り上がる。うちの出番。ユウ。誘ってないけど。乗ってる。逃がさない。殴ったね。なってないわ。この曲はあんたに。もっと。逃がさない。ステージを重ねるほど最高になるんだ。みんな構えるんだ。うちに任せて。その程度。気をしっかり持たないと。盛り上がってるじゃん。ダンス、戦闘準備。殴ったね。
逃がさない。殴ったね。盛り上がってるじゃん。もっと反抗、陽動、霊落、全ては星々よ。開拓者たちに真なる祝福を。たまには真面目にうちのとっておきを喰らえ。槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。ついてないね。私が守る。殴ったね。誘ってないけど誰かな。はい、星々よ。開拓者たちに真なる祝福を。己を解き放つ。反抗、陽動、霊落。対処法を考えよう。生死虚実、同天元気、超無一角。はっ、槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。下手に動くな。礼儀がなってないわ。Yeah!
ないけど。ダンス、戦闘準備。槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。礼儀がなってないわ。それ。お薬の時間よ。助かった。騒ぎを起こしたではな。すべては星々、星々よ。開拓者たちに真なる祝福を。生死虚実、同天元気、超無一角。怖くないよ。誰かな。気持ちよ。気にしないで。誘ってないけど。私が守る。悪い槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。争いに意味はない。おやすみ。騒ぎを起こしたくはない。礼儀がなってないわ。ダンス、戦闘準備。その程度。炎の槍を断ち切れ。生死虚実、同天元気、超無一角。お注射の時間よ。争いに意味はない。はあ、ここまで大変な道のりでしたね。尻尾の毛もかなり抜けちゃいました。私の綺麗な尻尾が。想定外の出来事の連続ではありましたが、なんとかなりました。皆様、これが私の行っていた船ですよ。心配しないでください。節都市として精査の操作は必ず身につけなければいけないスキルですので。心配なんてしてなかったけど、彼女の自信満々な姿を見たら逆に不安になってきた。しっかり座っていてくださいね。出発しますよ。
では私が天白氏を代表して挨拶させていただきますね。皆様、聖査会へようこそ。ラフ泉州の空域、航行、貿易に関することはすべて六氏からなる天白氏が行っています。さすが、なんちゃら都市。そういう話をしてるとなんだかすごいオーラがあるね。いえいえ、私はここを訪れる商人をお迎えするのが仕事ですから、こういうかしこまった場面では必ず何か言う必要があるんですよ。とにかくここまで来れば安全です。本来なら皆様を案内すべきなのですが、現在は非常時。まずは四神宮に行き、玉宇様に皆様の来訪を報告します。四神宮？見えますか？ここで最も高い建物です。あそこが天白氏の本部となります。早速行きましょう。あら、急いでいませんよ。ただ玉宇様に責められたら、私はその責任を負いきれませんから。なんで怖がるの？優しい人だって言ってたよね。六氏に謁見するのなら準備が必要だ。帝雲さん、俺たちに逃げる気はない。先に報告に行ってくれないか。俺たちは後から向かい、四神宮の入り口で待っているよ。わかりました。帝雲さんのペースについていけずに俺が置いていかれるとは。暇な時間が長すぎたせいか。今のうちに一息つこう。これがゆっくりできる最後の時間だろうからな。狡猾というほどではないが、彼女は常に利益になるかどうかを優先して考えているようだ。正体不明の不審者に遭遇したら警戒するのは賢明な判断と言える。その後の慌ただしさは彼女が責任を取ることを恐れ、俺たちを早く上層部に任せようと考えたからだろう。何も敵対するわけじゃない。安心しろ。俺たちに後ろめたいことはないんだ。何も怖がる必要はない。ベロブルグでもうちらに後ろめたいところはなかったよ。少し落ち着け。前もって注意しておくが、これから謁見だ。気を緩めず真面目に受け答えするんだぞ。ようおじちゃんは今回の謁見でベロブルグの時みたいなことを繰り返さないか心配してるの？それはない。泉州同盟はそんな無礼なことをしないだろう。だが玉宇という人物は俺たちに多くのことを問うはず。なぜ俺たちがこのタイミングで泉州に来たのか、俺たちはどうやって性格を知ったのか、誰が俺たちに情報を提供したのか、返答に気をつけなければ警戒心や敵意を持たれてしまうはずだ。行動するのがかなり難しくなってしまう。やばいね。うちも彼女も口がうまい方じゃないし、気を抜いたら間違ったことを言っちゃいそう。
ちらのことを性格ハンターの仲間だと思われたらどうしよう。同盟だけじゃなくて、うちだって性格ハンターのことを信じてないのに。君の言う通りだ。変にごまかそうとすれば逆に怪しまれるだろう。案ずるより有無が易しだ。心配するな。受け答えは俺がしよう。Thank you.
随分と早いのですね。玉空様が四神宮で皆様を待っています。あんたは来ないの？私はもう報告を終えたので遠慮しておきますね。かしこまりました。被害データを軽減将軍に報告してから大牧師の人間を呼んできなさい。これほどの騒ぎ、知らないふりはさせない。請求列車の旅人たち、ようこそ。そなたらの来意はすでに帝院から聞いた。本来なら旅人と接見するのは私の職務ではないけど、性格の存在を知りラフに協力すると言ったと聞く。ならば当然皆さんとお会いして直接伝えるのが筋であろう。謝絶の言葉を。たかが性格、同盟がすでにそれを知ったのであればいずれ対処法も生じるでしょう。泉州は8000年も空を駆けてきた。存亡の危機などとうに見慣れたこと。眼下の災いは凄まじい勢いであるが、私たちには解決する余力がある。よそ者の力を借りるには及ばない。皆さんは遠路はるばる来られた客人の身分、当然この事件に介入する筋合いもない。私の言葉がお分かりで。現在の状況を見ると性格の影響は完全に侵入していない。一刻も早くその位置を特定し制御すれば、侵食された空間も侵占された人も元に戻る可能性がある。俺たちはかつて性格の災いを止めた。今回も皆さんの力になるべく尋ねたまで。分かりやすく伝えたと思ったので。これは泉州同盟の事情よ。請求列車の手を煩わせるつもりはない。敬意を示そうと私自ら皆さんと接見し、最終的な結論を伝えることにしたの。この結論が覆ることはないわ。しかし。もういいってよ、おじちゃん。同盟が自分たちで解決できるならうちらも手間が省けてよかったじゃん。もう行こう。いいえ、行かせるわけにはいかないわ。さすがにひどいんじゃない？ラフで性格が発見されたのはたった数日前。現在制作会は全面的に封鎖され、誰一人離れられない状況にあるわ。ここで起きた全てのことが性格によるものだとは言い切れないでしょ。精査会の入室記録を見た結果、数日前にシステムをハッキングし玉海門を開け、ある感染が入行したことが分かったわ。そう、つまりあなたたち請求列車のことよ。そしてシステムをハッキングした人物はかなりの凄腕のようね。
まるで挑発するかのようにわざわざ自分のマークを残していたわ。性格ハンターの一員、銀狼のマーク。これについてどう説明してくれるのかしら。この謎が解けるまで天白市にいてもらうわ。よく、そう怖い顔するな。銀河中に知られたら泉州同盟は客人への扱いが粗雑だと現れてしまう。将軍様、聖級列車が性格ハンターと手を組むわけないだろう。ライバルなんだから。皆さんの面会を邪魔してすまない。私はラフの運気将軍ケーゲン。将軍様、これはラフ内部の事情。ふむ、内部の事情。私は舵取りの意見に賛成だ。悪いが列車の諸君、ラフに性格が存在するのは確かだ。諸君の行為は断らせてもらう。これは泉州の問題、泉州自身で解決するしかない。訪ねてきたのだ。手ぶらで帰らせるわけにはいかない。性格の件は列車の協力を拒否させていただくが、別件で頼みがある。さあこちらへ。請求列車か。以前よりその名を聞き、朝見を抱いていた。今日この目で見ることができるとは、後人の至りだ。将軍様のご尊命はかねてより伺っていた。それで、頼み事とは。ああ、諸君でなければならないことだ。数日前、泉州の用地に飛び込んできた性格ハンターを捕まえた。名はジン。そいつを審問するとき、敗北し、つまり泉州の情報データを推断し解析する部門が、泉州に潜んでいたその仲間カフカの通信を傍受した。そしてその時の通信対象が、諸君と性格ハンターの間柄なら私も多少耳にしたことがある。大牧師は君たちが手を組んでいると判断したが、ありえないと私は言った。列車が義にあふれし者たちである美名は銀河に広がっている。あんな雑敗と関係を持つはずもないだろう。だからその通信は性格ハンターが弄した愚かな策に違いない。
性格の災いであれば先週には解決策がある。しかし完全に沈めるには時間と運気軍の戦力が必要だ。カフカという存在が先週に潜んでいる今、放っておくわけにはいかない。性格ハンターがわざわざ列車をラフへ誘導したのであれば渡りにくい。この将軍の身分を使って諸君が泉州で自由に行動できる権限を与えよう。姿をくらませているカフカを誘い出し必ず捕らえてほしい。そうすれば性格ハンターに着せられた濡れ衣を晴らすことができよう。そして奴らが泉州に潜入した目的と性格との関連も明かされる。列車の諸君にとってもいい取引だと思わないかい？うん、君はどう思う？残念ながら外交に関わる問題は公的に対処させた。だが無事ハンターを捕まえ性格を投入した理由が解明できれば、性格の件で助けたのと同じことではないか。そちらが誠意を見せたからにはラフも誠意を持って答えねば。いいだろう。素晴らしい。では決まりだ。すぐにでも玉空に告げ、情報を共有して精鋭を回すよう伝えておく。きっと捜査に役立つ。泉州に滞在する間、天白市や運気軍の協力が必要になったら遠慮せずに行ってくれ。君のことは知っている。先週は請求列車にずっと注目してたからね。ジンはカンパニーに指名手配されているだけでなく、先週の重罪人でもある。すまない、彼の情報を提供することはできない。現在知られている性格ハンターは5名。リーダーのエリオ以外、大まかな行動はカフカが主導している。大牧師が暗号通信を捉えていなければ、もっと長く影に隠れていただろう。性格ハンターを捕まえたら私たちに渡してほしい。ああ、通常の手ならだ。だが大牧師には独自の方法がある。誤解しないでくれ。泉州は犯人を拷問したりしない。尋問には必ずしも暴力が必要なわけじゃないからね。とにかくその後はお任せを。手に入れた情報は余すことなく皆さんに共有すると約束しよう。ことがうまく進み時間が空いたら、ぜひ宇宙で見聞きした様々なことを教えてほしい。私は事務に追われて何年も遠出をしてないから。しばらく消息を絶っていた列車が再び星々をかけ軌道に戻ったと知り、
まことに心が躍るよ。私は他に用事があるため先に失礼する。将軍についてどう思う？だよね。玉羽より話しやすいなって思う。だから将軍になれるんじゃない？舵取りの誰かさんとは違ってね。人当たりの良さの差だよ、差。現在、十数名が各地のドックに滞在している状態です。運気軍に分散作業の協力を求めます。将軍様のご命令であれば、天白氏は全力で協力するわ。性格ハンターの調査は皆さんに任せることにする。星槎会各所の通行証をまとめて発行しよう。これがあれば行動がしやすくなるはず。人員は各空港がメンテナンス中の今、どこも人手不足の状態なの。しばらくは帝運に皆さんの面倒を見るよう伝えたわ。軽減か。ただものではないようだな。怪しいまではいかないが、どこか違和感を覚える。そうだ、怪しいといえばわずかではあるものの、故意に陣の情報を流してきた。運気軍が性格ハンターを捕らえたというのなら、それを手がかりにカフカの居場所を特定すればよいものを、どうしてわざわざ俺たちに誘い出させるんだ。よそ者が性格の件に関わるのを避けるのに、性格ハンターのことについては寛大だ。そう、俺が思いつく理由は一つ。陣の逮捕の真偽がどちらであれ、少なくとも今の彼は泉州の手から逃れている。そして性格ハンターを誘い出せるのはカフカとつながりのある俺たちだけ。だからケーゲンは遠回しに援助を求めてきた。ジンの逃走を知られては困るからだ。
もしこの仮説が正しければ、俺たちは一歩事件の核心に近づいたとも言える。大木殿、私と彼らの話を聞いてただろう。君の考えは？考え？天理は明白だが人心は奥深い。あの者らの来意が吉か凶か占って差し上げましょうか。それは結構。請求列車はこのことと無関係だ。私が保証しよう。我々もその来意を深掘りする必要はない。餌で魚が釣れればそれで十分。それ私の提案でしたよね、将軍。そうそう、右玄殿の知恵は実に心強い。今後も頼みましたよ。早く座を譲ってもらいたいものです。それはまだ早い。万が一変数が生じたら将軍の私が責任を負わねばならない。全てを手放して右玄殿を基地にさらすわけにはいかないからね。一刻も早く性格ハンターを私に渡していればこんな面倒なことにはなりませんでしたの。一体どういうおつもりで？軽減、まさかわざと逃がしたのです？私が右玄殿のように未来を占うことのできない私がかい？これは運気軍の怠慢が原因であり私の責任だ。分かってますわ。先週の雑務に追われさぞかし疲れているのでしょう。この私が下で支えていなかったら。そういえば次の録音会議では今度こそ私を次期将軍に推薦する約束を果たしてもらいますから。はいはい、了解了解。私は別の用事があるからここで失礼する。あとは才に恵まれた右玄殿に任せた。先週の厄介事、机の上の公文書、花壇の雑草、この三つはどう力を尽くしてもきれいにならない。将軍の座に就こうとしているのは誰もが知ってること。彼女は才能を持っているがもっと心を磨く必要がある。そのまっすぐな気質が磨き直された日には私も引退を考えよう。性格のことなら面倒くさいも何もない。逃げたならもう一度捕まえればいいだけの話。将軍が命ずれば僕が今にでも奴を追うけど。元凶よ、何かをなそうと焦る気持ちはよくわかる。だが今ではない。
剣士の名が欲しいのだろう。下手に動いて交戦するのは避けるべきだ。特に重罪人相手とはね。将軍は僕があの陣に負けるとでも？そう躍起にならないでくれ。我慢してほしい。泉州の平和を維持するのは剣術とは違う。計画通り順を追って進めてこそ精を成す。それに裏で動いているものもまだ明らかになっていない。疑問は一つ。それが解き明かされるまで棋局は今のまま維持させる。そしてその疑問こそ正確だ。どのようにして天白氏の審査と大木氏の推定を避け、どこに置かれたのか。一番手っ取り早いのは二人の性格ハンターを捕まえて大木のところに送ることなんじゃないか。この件はすでに列車の客人に託した。焦ることはない。事の最後には君の手が必要になる。君は私が最も信頼する人物だからね。君にしか託せないことがある。よく聞いてくれ。私がいけないんだ。若いのを家に閉じ込めすぎた。何かをやらかしてもおかしくない。箱の中の三尺水、いつに方々を試さん。でも今回はそのヨーヨーとした息がくじかれるだろう。玉空様からまた皆様の面倒を見るようにと託されました。どうやら恩人様たちとは深い縁があるようです。天白氏がイーチェン各社に最高の部屋を用意しております。次にまた玉空様にお会いしたとき、私の美言をいくつか言ってくだされば慰めになります。働く運命には慣れていますので。
抜けた瞬間に体が軽くなった気がする。重力に変化が生じたのだろう。跳躍の瞬間に体が重く感じるのと同じ原理だ。痩せたわけじゃないの？ずっと続けてた運動がやっと効いたのかと思ったのに。先週は非常に発達した科学技術を持っている。俺の推測が間違っていなければ、空港に入った時から俺たちは人工の空間ホールの中にいるはずだ。その証拠は空にある。あんなでかい惑星が頭の上にあるのに、なんで雲に注目するわけ？ああ、先週ほど巨大な質量を持つ宇宙船は惑星に接近しすぎて重力に取り込まれないよう航行時に細心の注意を払う必要がある。ここの空は人工的に作られた境界なのだろう。常に宇宙の闇を見つめることで生まれる人々の憂いや恐れという負の感情を回避するためなのかもしれない。実に面白い。先週の住人は一般的に寿命が非常に長いと聞いている。精神衛生上の管理を徹底しているのだろう。つまり幼おじちゃんと一緒に旅をするときは忍耐力を身につけないとね。おじちゃんは目に映るすべてのものを事細かく分析するから。すまない、ここまでにしておこう。寄せてきたよ。結構慌ただしくしてた割にまだ日が暮れてないんだね。四神宮でかなりの時間を過ごしたと思ったのに。さっきだってあの玉宇様がしかめ面をした瞬間、隣の兵士たちが飛びかかってきてうちらを牢屋に入れるんじゃないかと思ったよ。大物と交渉するのってモンスター退治よりも疲れるんだね。あ、別に玉宇様の悪口を言ってるわけじゃなく、ご安心ください。私は告げ口をするような人ではありませんので。ですが部下として使える人のために弁明させてください。ラフの至るところに危機が潜んでいる今、天白使を率いて泉州の関門を背負っていらっしゃる玉宇様が警戒を強めるのは当然の義務。プライベートな場所でしたらあの老大臣もそう堅苦しく接することはなかったでしょう。あの老大臣は昔泉州の運気軍飛行士の中でも傑物であったそうです。
炎のような性格と一流の腕前を持ち、冗談もお好きだったとか。ただ年月が経ち、凄腕の飛行士はその短気な性格を抑え、一士を率いることになった。全ての面倒事を完璧に片付ける方になったのです。ほら、今こうやって私が皆さんを各社に招き、快適に過ごせるよう手配したのも玉空様の命でしょ。先週はおもてなしの礼を欠いてはいません。そういえば玉空様はこうもおっしゃっていました。好きなものや食べたいものがあれば直接オーナーさんに言ってくれていいと。すべて天白氏のつけに回しますので。あんたが先に言ってよ。コホン、ここまで熱くもてなされるなんて、その好意に甘えてちゃんと楽しまないと逆に失礼なんじゃないかな。ね、ヨウジちゃん。いや、俺たちは依頼に専念しよう。前回玉空舵取りが俺たちの介入を拒んでいたのは、カフカの居場所に心当たりがあるからなんじゃないか。ご明察。犯人はとても賢い。周波数バンドを暗号化する以外にも通信時間を程よく調整し、具体的な位置を把握できないようにしていました。ですがそれでも大牧師に尻尾をつかまれた。座標はここにある。どうするかは君たちが決めるといいわ。全く異なる目的を持っているように見えても、群生はやがてその軌道を交差させるものよ。ではさようなら。そうです、おそらく何らかの装置が動作している音かと。あ、この手がかりさえあれば今の状況もって何も変わらないよね。先週はスターシップだし、この音もありきたりなものでしょ。美月様、確かに一般の方にとってはありきたりかもしれません。ですが設備のメンテナンスを担当する構造士であれば話は変わってきます。彼らにとって機械が動作する音は曲の旋律のようにどれも異なるのです。そこで将軍様が職人を呼んで判別させました。その結果、カフカの後ろで響いていたのは海水溝の造船施設だと判明しています。皆様、今はどうかゆっくりお休みください。準備が整い次第賊を捕まえに行きましょう。その時はぜひ皆様の腕前をお見せしてくださいね。今は少し休憩しよう。性格ハンターのカフカを追撃するのは大変な戦いになるだろうからな。そうだ、列車に無事を報告しよっか。特に炭鉱に今何してるのか聞いてみよう。そんでこっちはめっちゃ楽しいよって伝えるの。
30分もそこでぼーっとしてるけど、そんなに不安なのかしら。珍しいわね。あの子たちが心配なんでしょ。でもベルトもいるし、安心していいと思うわよ。うん。姫子さん、正確ハンターの遠距離通信を保存していたと思うが、見せてもらえるか。もちろん。それにシステム時間における45時間前、一つの性格がラフで暴発した。不慮の災難でね。そう思うでしょ。はあ。性格ハンター、何を企んでいる。先週同盟は俺たちとは違う。遵守に目をつけられたら、お前たちはもうハンターではなく獲物となり、同盟に宇宙の果てまで追われることになる。言いたいことがあるのならはっきり言いなさい、カフ君。簡単に言えば、その性格は私たちと無関係なのに、先週は責任を性格ハンターに押し付けたのよ。待った。彼を知っているの？選手は危険だ。この者は、この者は、こいつが選手にいる限り、みんなベルトさんや美月、そして彼女、全員が危ない。彼はタンコンが逃げようとしているものに関係しているのね。あいつらを放っておくわけにはいかない。だが俺が背負っているニニ、皆を巻き込むわけには。誰だって重荷の一つや二つ背負っているわ。美月ちゃんを見てごらんなさい。何も覚えていなくても肩に重くのしかかってる。私たちは見えない運命の道を歩んでるの。見たもの、聞いたもの、開拓したもの、これら全てが背負うべき荷であり、進む力なのよ。あれこれ考えすぎるのはやめましょう、タンコ。ルールによれば、列車が停車するのは標準日で7日間。その間、乗客は自由に自分の時間を分配できるわ。列車はパムと私がいれば十分だから。やりたいことがあるならやっておきなさい。後になって悔しがるよりマシよ。それに、ことを済ませたらまた列車に戻ってみんなと一緒に旅をする。そうでしょ。
やりたいことがあるならやっておきなさい。後になって悔しがるよりマシよ。パンコ、予定を変更して列車を降りるつもりか？そっか、ならば行ってくるがよい。列車から降りたら次の発車時間までに戻るよう注意するんじゃぞ。ついでにお土産を持って帰ってきてくれてもいいからな。送信失敗。ネットワークが制限されているようだが、一部の機能は正常に働いている。どういうこと？俺が離れた時と何も変わっていない。記憶の中のラフ、暗闇の他に残るのここだけか。後悔しても遅い。騒ぎを起こしたくはない。衝突が起きた。ベルトさんがいるのに、どうして？ちゃんとおとなしくしててね。人助けはプロに任せてちょうだい。起こしたくはない。同点元気超無一角。はっ、これはこの挨拶のために頑張っているというのに、おとなしくしているわけにもいかないだろう。わ、下手に動くな。生死虚実、同点元気、超無一角。はっ、思い知らせてあげる。
エラード君くらえ最強を撃てよ。王者再臨。これなら遠慮不要だね。騒ぎを起こしたくはない。生死虚実、移動天元剣、勝無一角。妖精から派遣されてきたばかりなの。おとなしくしててねって言ったのに、あんた刃物が見えなかったの？怪我でもしたらどうするつもり？あのまま僕がじっとしていたら君が傷つくことになっていた。あんたたちを守るための存在だよ。さあ、この辺りはもう戒厳令が敷かれてる。私もちょうど一般人を避難させてるところなの。ついてきて。安全なところまで案内するから。そういえば、なかなかの運気喪失だったね。どこの隊？そっか。じゃああんたも一般人だね。ならついてきて。お嬢さん、先週で何があったんだい？今まで行商してきて聖査会がこんな風になったのを初めて見たが。それは言えない。というより私は一般人の救助を命じられただけだから正直知らないんだ。とにかくついてきて。それからそっちの無口な人、あんた名前は？登録する必要があるんだけど、空欄ってわけにはいかないでしょ。俺はタンコ。ここには旅行で来ていて、これから友人たちと合流する予定なんだ。申し出には感謝するが、俺は一人で港を出られるから必要ない。ダメダメ、こんな状況じゃ聖査会には誰もいないって。あんたの友人たちも無事ならきっと今頃安全なところにいるはずよ。心配せず私についてきて。目的地に着けばきっと会えるから。僕の名前は聞かなくていいのかい？さっきの戦いで自己紹介したでしょ。ラセツね、ちゃんと覚えてるわよ。それじゃあ出発よ。ちゃんとついてきなさいよ。運気軍師匠がみんなの身の安全を保証するから。あ、そうだ、後で二人とも紙に名前を書いてくれないかな。あんまり字を知らなくてさ、書き間違えたらいけないし。送信失敗？どういうこと？長距離通信技術はまだ未熟だ。正確に信号を妨害されているのかもしれない。いやでも他の機能はまだちゃんと使えるよ。ほら。ならば誰かが細工をしたんだろう。カフカがいる以上
あの性格ハンターのハッカーお嬢さんの仕業かもしれない。